さあここは沖津早瀬、このみかんの木をですね2年ぐらい前からかなずっと撮影してるんですけども、まあ、今年はあんまりなってないんで裏年といえば裏年、ある程度なってるんですけどもあまりにも火が強すぎて、これ日焼けです。日焼け、日焼けというのは火がここに当たってねこの細胞が、まあ、死んでしまってというかみかんの木がここをね修復するために硬くするんですよ。そうするともうここが全然育ちませんのでみかんの形がおかしくなったりですね、まあ、最終的にこの辺黒くなってくると思うんですけども出荷できないみかんになってしまいます。食べようと思えば食べられるんですけどねちゃんとしたみかんにはなりません。やっぱこれだけ猛暑というか猛暑の上の、ね、熱波みたいなねこれも少し黒くなりかけてる。これが今年は多分全国的に多いんじゃないかなと思います。すごい結構ある。これこの辺も全部黒いですね。これほら色がついたらわからないんじゃないかとね思われるかもしれませんけどもわかります。ここだけ成長しませんので形がですねへこんだ感じになるんで、そして硬いんですよねここだけ。ですので触れはわかるし見た目でもわかるんで日焼けはわかります。で、まあ、ちょっとね撮影が遅れたんですけどもまだ鉄化する時期じゃないですよとたくさんなったやつねって言ってたんですけどももうすでに2回目の鉄化は終わってですね適正個数になっております。まあ、5、6個なってたと思うんですよね1箇所から1箇所に今2個までにしております。これがもう仕上げですね。仕上げで今年はやっぱりこういう割れ水が雨が降らなさすぎてやばい。あ、取れた。雨が降らなさすぎて本当はね尻の方からちょっと割れるみたいなことはあるんですけど横からもう割れてるんですよ。こうやってほんと全然雨降ってないで乾燥もしてるんで糖度はおそらく全国的かな、まあ、この辺りは高くなるかと思いますけども酸が下がらないです。今の時点で 3% ある園地もあります。で下がっても 2.5% ぐらい、もう少し下がらないと酸度 1% 未満にはならないような気がしております。これだけね酸が高い年はね初めてです。本当に雨降ってない。もうこの辺なんて木が黄色くなってます。このね黄色くなったみかんの木にタンク1杯分水をやってもねそこまで復活しないんですよね。まあこれだけの園地の広さありますんでここだけでもね今9月中旬なんですけども台風から全く雨が降ってません。さしてこの先またおそらく10月頭ぐらいまでかなは雨の予報がついてません。もしかしたら今年できるみかんは酸っぱいかも。知れないですね。今まで糖が上がらなくてちょっと苦労していた土地下から水がねなんか湧き出てくるような湧いてくるような感じで玉が大きくなるとかね糖度が上がらないという園地もあるんですけどもそういう園地は今年は逆に当たり年なんじゃないかなと思います。やっぱり気候によってねその気候に適した園地とそうでない園地とありますんで割とねここの園地は下からね水が上がってきていつも糖度が上がらないんでこれだけ傾斜がついてねコンクリ打っている状態ではあるんですけども下からやっぱ水が上がってくるんですね。ですので酸は今のところ 2.5 ぐらいまでは下がってます。ここからねほんと天候を任せに行くしかない。
水を一本一本の木にやる時間もないですし、最終的に収穫するみかんがどんな感じになるのか、でこの日焼け、もう黄色いやつ全部日焼け、ものすごい数あります。まあ、毎年鳴らせる方法としていろいろ動画出してますけども、まだ今年も鳴ってます。いつも見せてる木はですね、こっちにありますよ。こっちの木がね、また割れてるのよ。これここの園地も毎年ね鳴ってますよと言ってるんですけども、パッカリパッカリ、路地のパッカン祭り始まってます。ほら、今年も鳴ってるけど、ちょっと条件が天候が良すぎる。まあ本当今心配なのは3ですね。3、もう塔は高いやつで11度ぐらいありますので、10度11度、何円近か測ってますけども、やっぱり3ですね。3が高いです。本来なら、2.0ぐらいまでね下がっとかないといけないんですけども、まあ早いやつであと1ヶ月ちょっとで収穫ですかね、となってきますので、今 2.5 はきついね。まあという感じの、まあ今年のね状況も含めての今回の動画でした。で今ね、秋芽がちょこちょこ出てる木がねあるかもしれませんけども、その秋芽は嗅いでください。今嗅いでもらって大丈夫です。そしてこのたまに出てる夏芽ね、この夏芽は10月中旬に切ります。今切ってしまうとまだですね気温がかなり高いですので、芽が出てきてしまいます。ですので今はこの夏芽、触らないようにしてください。このままもう緑化してますんで光合成してもらった方がいいです。そして10月中旬頃にねこれを切ってもらって、まあ来年に備えるという形になります。でコメントの中に、2月3月にこれを切ったらダメなんですかというコメントありましたけども、まあ、別に2月3月でもいいんですけども、その時に切ってしまうとねここを修復するのにもみかんの木というのは力を使いますので、10月中旬にですねこの節の上から切っていただいて、来年に備えられた方がですね、来年しっかりとした、まあ、芽だったり花だったり、まだ今のところ分かりませんけど出てきますので、そうされた方がいいです、いいと思います。がカメムシおるやんけー、カメムシ今年大量発生ということでしたけども、今のところそんなに多くは見てません。ただこうやっているときはいる。はい、ということで今回9月中旬の露地みかん、温州みかんのね管理の仕方、まあ夏芽は切らなくていいということですね。10月中旬に切ってください。はい、以上薩摩でした。バイバーイ。